日本はですね、開国以来2680年、もうあとちょっとで80年になります。2680年間続いてきた国です。その中で外国人が流入するという事態はこれが初めての経験なんです。だから日本人は外国人にどう接していいかわからないんです。であれば事前の策として外国人を入れないようにする、当たり前なんですよ。あるいはね、日本で生活ができないというんであるならば、そうであるならば今だったらですね、韓国に行くのだって数千円で帰れますから、LCC 格安航空券があるでしょ。じゃあこれを1枚プレゼントしてやるから韓国に帰りなさい、シナに帰りなさい、フィリピンに帰りなさい、ベトナムに帰りなさいなんですよ。我が国はですね、日本です。日本人のための国家なんです。この国は外国人のための国家なんかでは決してありません。そして日本の子供たちを守る、日本の子供たちの未来のために戦うべきなんです。皆さんはそれを訴えております。ありがとうございます。君たちの子供が大きくなった時に、先ほど言った34万人の移民者たちが家族を本国から呼び寄せてくる。その数が10倍20倍に膨れ上がる。今の話を聞いたら50人呼んでくるですね、外国人です。10人20人呼んできたっておかしくないってことがわかるはずなんです。ということは34万人の移民者、外国人があっという間に340万人あるいは680万人に膨れ上がるということなんです。そしてこの数というのが問題でして、自民党は今から10年以上前に高中秀則というおっさんのですね、この虚言に乗って、で彼らが言い出したのは1000万人移民受け入れ計画、これ10年以上前から彼らやってるんです。もうこの1000万人に近づくということなんですよ。自民党は最初から日本に移民を入れるつもりでやってるんです。